その時、この量りは何グラム使用しますか？この大量り、何グラム示しますか？何グラム？この大量り示す値、何グラムだと思う？580？ そう、580グラムです、これは。580グラムを示します。どうして580かというと、簡単です。これ何グラム？80グラム。80グラム。で、これ50、あ、500グラム。500グラム。だから、合わせグラム。それはそうですよね。じゃあ次です。ここに、この物体をジャブンと沈めました。マセイガレバー中に浮いてます。こうやってで、台はかりでチェックする。こうやってね、これ浮いてますよ、この重りは。はい、今この台はかりは何グラムを示すでしょう？何グラムを示すでしょう、この台はかりは。500グラム。はい。水に物体を浮かべると、この物体の重さはこの世の中から消えてなくなるというのが、おかしい。あなたの発明ですね。580。なこと起こったらすごいよ。トラックの中に水をさ、ガーッとさ、やってさ、そこにジャボンジャボン物投げ込めばさ、トラックの重さ変わらなかったら すごくね。もう、ね、なんか、自然の魔法だよね、聞いてる。自然の摂理を持ちました。そうそうそう。だから、これは 580g なんですよ、普通に、この時でも。いや、ほんと、これとても大事なことで、浮力によって物体が軽くなっても、その重さが消えるわけじゃないんですよ。だから、まあ言ってみれば、すごいね、考え方としては、浮力分も、下の、まあ、台はかりにかかるよって。これ結構大事なこと。浮力分もその台はかりにかかりますよって。例えば、ね、こういう感じで、上にバネはかりで支えてます。で、こういう感じになってます。この時、上のこのバネはかりが、そうですね、例えばこれが、40g を示してるとしたら、この時下の台はかりは何 g を示してるでしょうか？540g。 どうして540だと思ったの？上に 40g から。どうして540だと思ったのか、次。580から40ぐらい上に引っ張ってる。はいはい、上に引っ張られて40を540から500、何から引いたの？80から引いたってことね。うん、まあいや、考えたらもうそんな感じなんですよ。今さ、上 40g で済んでんでしょ？なんでかっていうと、これさ、だって本来だったらさ、これをバネ上がりビッてやったら何 g になるはず？ 80g。 でも 40g 済んでる。なんで 40g で済んでるの？ 40g 浮力。そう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 。つまり今、この物体に対して今、40g 浮力が働いているはずでしょ？わかる？だから、さっきあなたが言ったみたいに、普通に、これね、540で、これで、もちろんね、580-40で、540でも全然いいんですよ。全然いいんだけど、この
この 540g、 もうちょっと分析してみると、これって実は 500g 足す 40g で、この 40g って何なの？浮力。そうそうそう、これは実は浮力の分なんだよってことも分かるわけですね。はい、ということで520が正解。いいですね。だからここで80引く40ってして、40g 浮力か。じゃあ下に40足して500で終わりだ。でも構わないわけですよ。Oh.